ーメーションは 4-2-3-1 を予想しています。ゴールキーパーが阿部、フォーバック右から藤原、マイケル・ジェームズ、トーマス・デン、堀米、2ボランチ秋山と島田です。右に松田、左に小見、トップ下に長谷川元輝、そしてワントップに谷口という11人です。ゴールキーパーパク・イリュグ、4バック右から原田、山崎、そしてパリオリンピックの代表に内定しました木村、そして左サイドバックに今日長沼が入りました。ボランチは2人、福田と菊池です。右に富樫、左に前節決勝ゴールの横山、トップ下に日野、そしてワントップはここまで10ゴールのマルセロ・ヒアンという11人です。日野が蹴っていく、ニアサイド、マルセル狙った、ゴール前、もう一度押し込むか、前のブロック拾って切り返して左足、88番の長沼、まだボールの中です。マルセル狙った、マルセル、ヒアーン、おー、最後は阿部コート駆け出した、素晴らしかったですね。まあこれも阿部選手、この後も足でもね、デン選手もクリアして最後もこれですから、ファーセイド、マルセル・ヒアンの前、こぼれた、あーっとファンブルをしてそのままゴールインしました。前半の13分、トス先制です。最後コーナーキックの流れからそのままトス決めていきました。欲しかった先制点はトスに生まれています。最後はこの田が押し込んだでしょうか、今シーンです。どうですかね、山崎選手ですかね、はい、まあ、ちょっとこの雨でスリッピーだったというのもあって、はい、やっぱ2つ3つビッグセーブしてただけに、やっぱこういう失点というのは痛いですよね。トーマス・デン、ここまで下がって逆サイドで手を受けるのが秋山というところですが、コミマイボールしました。山崎とのマッチアップ、近くで長谷川元輝がいますが、勝負を仕掛けて縦に行った、コビ左足で上げてくる、切り返して谷口、追いついた新潟、前半の17分、谷口3試合連続ゴール、素晴らしかったです ね、 ね、まあ、このパスが素晴らしかったのと、ここでやはりあの山崎選手もコビ選手に対してどう対応するかっていうのが一つあったので、でまあ、この切り返しも良かったですし、でなおかつやっぱこの最後のシュートもディフェンスにもリフレクションしているので難しかったと思うんですけど、まあ、しっかりと流し込むというか当てるというか、振らずにやっぱり当ててしっかり当てて枠内に入れたというのがまず一つ大きかったかなと。降りてきてボランチは秋山、そして島田が今縦関係です。前でカットした13番の横山です。ファーサイドにマルセル・ヒアン、ニアサイドに日野がいますが、中に入ってきて横山のシュート、うん、これが決まった、素晴らしい、トスさらに勝ち越しました。横山も2試合連続ゴール。まずこの縦パスをこの木村選手が取ったのがね、良かったですよね。そしてこのドリブルの方向、マイナス気味に行きながら最終的にニアにシュートという形で、なんかこのマイナスに行ったっていうところがやっぱりドリブルとしては良かったですし、最後のこのニアを狙ったというのも良かったですね。先ほどはこのキックから山崎のゴールが見ました。その山崎を越えていく、再び決まった、最後はもう一度山崎でしょうか、同じような形でトス3点目。まあ、手が当たってる感じにも見えますね、こういう見るとね。そうですね。VR の結果はハンドというジャッジになりましたので、点差は2対1に戻されます。上げてきてファーサイド、こぼれたところにトスの選手、最後はフィニッシュで選択、決めていきました。すごい、スーパーミドル、88番の長沼、これは新潟の選手も少しブラインドになったでしょうか、惜しかった3点目トス。後半の立ち上がり6分です。これですよね、やっぱシュートを打つとこういうことがあると思いますし、やっぱ積極的になるのでみんなが、まあ、これは
かなり外側から巻いて入っていってるところなので、これはもう阿部選手はどうしようもないと思いますね。試合の冒頭でもお話しした通り、鳥栖はシュートの本数はリーグで最も少ないという数字が出ていましたが、ここまではシュートを浮かんだか発揮しています。富樫、グランドのクロス、最後福田、こぼれて横山狙ってきた、4点目、トス4点目決めていきました。横山今日2点目、厚みをもたらすトス、完封なきまでに新潟の守備陣をさらにプレッシャーをかけます。でこの、まあ、岡野選手このシュートというのはもうスーパーですよね、まあ、止めた状況からイメージした通りにやっぱシュートを打ってると思うので、はい、まあ、新潟としては切れないことですね。やっぱ少しやっぱりこのディフェンスラインも含めて全体的に、まあ、気持ち的に切れてしまっているところがあるので、はいはい、まずはコーナーキックのチャンス、島田からファーサイド上げてきた、うん、ゴール決めた、まだタッチで割らず、最後は小見か、最後押し込んでいきました、藤原か小見というところ、角度を変えて新潟2点目、後半の17分です。1点を返しました。最後はマイケル・ジェームズがゴールを最初のシュートで決めていったということになりました。2点目です。マイケル・ジェームズはこれが今シーズン初ゴールということになりました。小野の頭越えた、もう一度の抑えた、後ろから右足のシュートきた、藤原4点目、新潟1点差に詰め寄る。後半の39分、ついに点差が1点差。このクロスに対して、まあ、この後ですね、ここでトラップして、まあ、シュートを左でも、シュート無理やりでも打ったんですよね。ここですね、トラップしてここで無理やりでもシュートを打ったんで、まあ、それがこぼれてきて、まあ、藤原選手という形でしたね。だからこういうふうに足をどこでどう振るかっていう、こういうのは結構大事なんですよね。少し強引には見えましたが、これが大事です。うん、その背後というのを狙っています。秋山です。もう一度ダニーロ・ゴメスは縦か中か、またいで左利き、速いボールほど。この最後触ればというところでした。今回のマリノス戦も非常に最後集中した守りで1点取れたもの、1点を守ったというパクエリグ、ファーサイド流れた、小野のヘディングは枠に収まることありませんでした。コミ後ろから上がってくる堀米、そして試合終了のホイッスルが吹かれました。歓喜の瞬間が突然訪れました。今シーズン2度目の連勝です。シーズンの7勝目は苦しみ抜いて最後1点差まで詰め寄られましたが、なんとか守り切ったとする。